なるほど探検隊。子どもたちの素直なリアクションを通して地元の食の魅力を伝えるなるほど探検隊。僕、なるほどくんが子どもたちをナビゲートするよ。干物大好きですね。もう毎日でも食べたいですね。カマスの干物を買いました。子供の時からみんな食べているんじゃないかなと思います。これアジはね、もうすごい立派ですよ。もうここの食べよったら冷凍もんは食べれん感じ。今回のテーマは海と太陽の恵み。高知の人たちが大好きな干物。お魚の旨味がこう凝縮されるというかね。昔あの魚の町で出来上がっておりますので、昔から干物が愛されてきた魚の町高知。現在でもそのお店が数多くある、まさに干物の宝庫。中には鉄節っていうのがちょっと珍しいと思います。これはあの深の実なんですけど、なんとサメの干物まで。程よく焼いてすだちをかけていただくのが通の食べ方なんだそう。奥が深い高知の干物、一体どんな風に作られているのでしょう。今回その謎を調査するのは坂本龍馬の銅像が立つ高知市浦戸小学校の4年生2人。1週間に1回とか。干物はなんでその半分こにしたのを干すのか知りたい。そんなに食べん。好きなのもある。何が好き？わからん。名前がどうやって作るかって知ってる？知らん。なんかにぶら下げて干すようなイメージがある。どうやって作っているのか早速調査に行ってみよう。探検隊がやってきたのは浦戸湾に面した小さな港町御馳野。港からすぐ近くにあるお店、干物の山崎。遠くからわざわざ買いに来るお客さんもいっぱいいるお店なんだって。というのも高知のみんなが大好きな沖ウルメの干物、実はそれを高知県で作っているのは干物の山崎だけなんです。そんなお店の代表を務めるのがこちらの山崎弘正さん。干物についていろいろ教えてもらおう。今日はよろしくお願いします。よく来てくれました。ここでいきなりなんだけど、みんなに干物クイズ。いきなりクイズ？干物はいつから作られてるでしょうか？どれくらい前なんだろう？二人はわかるかな？うちは B だと思いました。ご飯なども調達できるようになって豪華になってると思ったからです。 C の300年前だと思います。その上の人がいると思ってその人に料理をあげないといけないからだと思いました。どうですか？答えは A です。4000年前。そんなに昔から作られていたんだね。干物は長持ちするから狩りができない季節の大事な保存食としてものすごく昔から作られていました。日本最古の干物は今からおよそ4000年前、縄文時代に作られていたということが貝塚の調査から分かっているんだって。あの保存食っていうのがびっくりしました。魚は干物にすると長持ちするんだね。じゃあ早速干物を見せてもらおう。見て、いろんな魚があるでしょう。うん、頭きり、頭がないやつとか小さいやつ。あれ頭なくて小さいの。ね、ちっちゃくてバラバラになる。バラバラになる。これは
高知ではヤケドっていう魚です。ヤケド、ヤケドみたいに皮が剥がれてるので高知ではヤケドって呼んでます。ヤケド。ちなみに内臓を取り除いて開いて干すものを開き干し、開かずにそのまま干すものを丸干しと呼ぶんだ。覚えておこう。これはオキウルメ、すごく綺麗に並んでるでしょ。綺麗に並んでる。こんなに綺麗にオキウルメが干せます。はい、魚を網に乗せて太陽の光が当たる外で干します。これを天日干しと言います。なんで太陽の光に当てるんですか？魚は干すと身の表面にアミノ酸っていう美味しさの膜ができます。天日干しだとその膜が分厚くなって美味しさが増えるんです。え、なんで斜めにしてるが？斜めにした方が太陽の光が綺麗に当たるから斜めにしてますよ。へー、はい。天日干しする魚は網に置く前に塩水に入れるんだって。なんで塩水に入れるんですか？塩水につけるとより長く保存できるようになるんです。他にも塩水には魚の筋繊維を膨らませて旨味を逃がしにくくする効果もあるんだって。今日はオキウルメという魚の天日干しをしてもらいます。さっき干していた魚だね。ということで干物作りに挑戦。網にオキウルメを並べていくよ。まずは山崎さんの技を見せてもらおう。思ったより早い。だいたい同じスピードだったりよね。早いのにすごく綺麗に並べているね。16、17、18、19、20個、20匹。熟練の職人さんだとなんと1時間に2000尾以上のオキウルメを並べるんだって。思ったより早くてびっくりした。素早く綺麗に並べるコツってあるのかな？こんな感じで干していきます。ぎゅうぎゅうで尻尾の方をピッて引っ張ります。どうして魚の尻尾を引っ張るんですか？例えば魚がこんなになったらこのまま乾燥してこのままの形になります。乾燥した時にやっぱりピシッとした方が綺麗な仕上がりになるき注意してやってます。では早速ゆのちゃんからやってみよう。この魚をこっちへ並べてください。ぬるぬるぬる。オキウルメのぬめりでうまくつかめない様子。すぐ曲がるで。干した感想はどんなんですか？でここの尻尾を掴んでまっすぐしてもまたすぐ戻るき難しい。難しかった。一つ指摘すると、うん、向きを同じ向きに並べてください。置くときに向きを揃えないと乾き方にムラが出てしまうんだって。勉強になったね。次はみひろちゃん、やってみよう。はよ。なかなか綺麗にできているんじゃない？干した感想はどんなんですか？やってみて、ぬるぬるして取りづらかった、ゆのちゃんは一匹一匹の間隔がちょっと狭い。みひろちゃんは一匹一匹の間隔が広い。できるだけ多く干したいけど魚と魚がくっついたらダメ。ちょうどいい間隔で置くのが大切なんだって。けど綺麗にまっすぐ並んでますので合格です。やった。綺麗に並べたら太陽の光が当たる外へ。落としそう。怖い。ここで
およそ6時間にわたって太陽の光を浴びせるんだ。その後は暖房と扇風機で夜通し乾燥させて、次の日になったらようやく完成。今日は特別に出来たてほやほやのおきるめの干物を炭火で焼いて食べてもらいます。やったーやったー。用意してくれたのはおきうるめの干物と高知の野菜とおきうるめの炊き込みご飯おにぎり。うん、おいしそう。おいしい。外はカリカリで中はちょっと苦いけどふわふわ。おいしい。おにぎりはどう？うんうん、いろんなものが混ざり合っておいしさをちゃんと引き出せてる。ゆのちゃん食レポうまいね。干物の魚がふわふわだからおいしい。そして次の日、完成した干物が2人の元に届いたよ。3、2、1。見てこれ。目がめっちゃびっくりしてて声に出んぐらい。みひろちゃんも驚いた完成品がこちら。出来上がった干物どうかな？カチカチ。あんなにヌルヌルだったのに、たった1日でこんなにカチカチになるんだね。おきうるめのことを知れたからより食べたくなる。もともと干物は好きだったけど、いろいろなことが知れてもっと好きになった。いつも食べている干物はいろんな技と努力で美味しくなっていたんだね。二人はどうだった？勉強になりました。